演舞開演。どうも、私のつれづれなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はチャンネル登録をどうかよろしくお願いします。ファミマ、ファミマベーにもちゃのプリンパンを食べたいと思います。その中にかぼちゃプリンが入っているというのでしょうか。醤油の冷蔵、表面の焦がし具合もちょっとプリンみたいな感じに見えなくもないですね。なんかこんな感じです。結構独特な色してるような気がしますね。ではちょっと中身、確かにプリンですね。カラメルも入ってます。カラメルが上で代用されてるわけではないんですね。ではいただきます。かぼちゃの甘みがしっかり感じられます。これはすごいな。から外側のパン生地は弾力あるもっちりとした噛み応えのある生地で、それを噛んだ瞬間にカラメルのほろ苦さとかぼちゃプリンの甘さが程よく口の中に広がっていきましたね。ただプリンはもうちょっと弾力があった方が良かったかな。こちらでプリンというのはプリン風クリームですね。なのでもうちょっと弾力が欲しいかなと思う部分でこちらも点数とさせていただきます。でもかぼちゃ好きの方もおすすめですね。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。エンブ。